皆さん、あのビーズのカリスマボーカリスト、稲葉浩さんの息子がどれほどイケメンかご存知ですか？今回は、その噂の真相に迫ります。稲葉浩さんの息子、シモンくんのプロフィールから現在の活動、年齢と学歴まで、すべてを大公開。なんと、ジャニーズ入りの噂や文学賞受賞の実績まであるというから驚きです。早速彼の魅力に迫ってみましょう。まずは、シモンくんのプロフィールをご紹介。2002年生まれの22歳、父親譲りの美貌と文武両道の才を持つスーパーイケメンです。彼の現在の活動や、青山学院での学びの日々も必見。そして、ネットを賑わすジャニーズの噂の真相にも迫ります。さらに、12歳で日経精神一賞のジュニア部門で優秀賞を受賞した驚きの経歴まで。稲葉浩さんの子供は一人だけ、という意外な事実も明らかに。この記事を読めば、稲葉浩さんの息子がどれほど注目されているのか、そして将来どんな道を歩むのかが見えてきます。最後までお楽しみください。この記事のポイント、稲葉浩司の息子、シモンのプロフィールや学歴、シモンくんの現在の活動とテニスへの取り組み、ジャニーズ所属の噂の真相、シモンくんの文学賞受賞と多彩さ。目次、稲葉浩司の息子がイケメンすぎると話題に、息子、シモンのプロフィール、息子の現在の活動、息子の年齢と学歴、息子のジャニーズの噂、息子と文学賞受賞。稲葉浩司の子供は何人？稲葉浩司の妻は蓬田美奈子とは、稲葉浩司の素顔と魅力に迫る。稲葉浩司はどこの高校出身？稲葉浩司の実家はどこ？稲葉浩司の愛車は？稲葉浩司の本名は？稲葉浩司の教育方針と家族愛？稲葉浩司と息子のエピソード？稲葉浩司の息子が通う学校と有名人？稲葉浩司の息子はイケメン。まとめ。稲葉浩司の息子がイケメンすぎると話題に。この記事でわかること。息子、シモンのプロフィール。息子の現在の活動。息子の年齢と学歴。息子のジャニーズの噂。息子と文学賞受賞。稲葉浩司の子供は何人？息子、シモンのプロフィール。さて、あの稲葉浩司さんの息子、シモンくんについて語らせていただきますよ。シモンくんは、2002年生まれの現在22歳。もう立派な大人になりましたね。その名前の由来ですが、父稲葉浩司さんのソロアルバム、シアンから取ったと言われています。なんとも素敵な親子愛を感じますね。シモンくんは幼少期から青山学院初等部に通い、エリートコースを歩んでいます。お父さん譲りの文才もあり、2014年には日経精神一賞のジュニア部門で優秀賞を受賞しているんです。まさに文武両道、イケメンで頭脳明晰時から、将来が楽しみですね。彼の顔写真が公開された際には、稲葉浩司の息子がこんなにイケメンなのかと話題沸騰。親譲りのルックスで、ネットでも将来は俳優かアーティストかと大騒ぎされました。現在、彼は青山学院大学に在学中で、テニスを熱心に取り組んでいるとのこと。学生時代にテニス部で活躍した父親の血を受け継いでいるんでしょうね。稲葉浩さんの息子、シモンくんのプロフィールをまとめると、こんな感じです。幼少期からエリートコースを歩み、文武両道のイケメンであることがわかりますね。これからのシモンくんの成長がますます楽しみです。息子の現在の活動。そんなシモンくん、現在の活動はというと、なんと、青山学院大学でテニスに打ち込んでいるようです。父親の稲葉さんもテニスが得意で、親子で試合を見に行くこともあるとか。スポーツマンな一面も持ち合わせているシモンくん、学生生活も充実しているようですね。大学でのテニス活動だけでなく、学業もおろそかにしていない様子。稲葉浩司さんの息子ですから、何事も一生懸命に取り組む姿勢は見習いたいですね。また、シモンくんが大学のイベントや試合で活躍する姿が SNS でも話題になっているんですよ。
稲葉講師の息子がテニスの試合で大活躍なんて投稿を見かけたら、思わず応援しちゃいますよね。それにしても、父親譲りのかっこよさと才能にあふれるシモンくん。将来はどんな道に進むのか、ますます目が離せません。今後の彼の活躍に期待が高まりますね。次はどんな驚きのニュースを提供してくれるのでしょうか。息子の年齢と学歴。さてさてお待ちかね、稲葉博士さんの息子、シモンくんの年齢と学歴についてお届けします。シモンくんは2002年生まれの22歳。お、まさに青春真っ只中のイケメンボーイですね。父親譲りの素晴らしいルックスと頭脳で、周りを魅了していることでしょう。彼の学歴もなかなかのものです。幼少期から名門、青山学院初等部に通い、見事エリートコースを歩んできました。なんといっても、青山学院といえば芸能人の子供が多く通うことで有名。シモンくんもそんな環境で育ったわけです。現在は青山学院大学に在学中。なんでも、大学ではテニスに熱中しているとか。稲葉博士さんも学生時代にテニス部で活躍していたので、親子揃ってのスポーツマンです。試合ではその俊敏な動きと華麗なフォームで、観客を魅了していることでしょう。それにしても、イケメンで頭脳明晰、スポーツ万能なんて、まさにパーフェクトボーイですね。これからの彼の成長がますます楽しみです。項目詳細、名前稲葉シモン、稲葉シオン。生年月日2002年、年齢22歳、2024年現在。初等教育青山学院初等部、中等教育青山学院中等部、高等教育青山学院高等部、現在の学歴青山学院大学在学中、特技テニス、シモンくんの年齢と学歴をまとめるとこんな感じです。22歳で青山学院大学に在学中、幼少期からエリートコースを歩んできたことがよくわかります。私も思わず、シモンくん、頑張れと声援を送りたくなります。息子のジャニーズの噂、そして、気になるのがシモンくんのジャニーズの噂。ネット上では、稲葉講師の息子がジャニーズ入り、なんて話題が飛び交っています。実際のところはどうなんでしょうか。この噂の原因は、同じ、稲葉、という名字のジャニーズジュニアに所属する稲葉道春くんがいることから。なんともややこしい話ですが、道春くんとシモンくんは別人です。ジャニーズの稲葉道春くんは2005年生まれの18歳、神奈川県出身。一方、シモンくんは2002年生まれの22歳、東京都出身です。年齢も出身地も違うんですね。しかし、ネットでは、イケメンの遺伝子はやっぱりすごいとか、稲葉講師の息子がジャニーズにいたら面白いのになんて声が上がっています。確かに、稲葉博士さんの息子がジャニーズにいたら、ファンとしても大興奮間違いなしですよね。結局、シモンくんがジャニーズに所属しているというのはデマ。でも、そんな噂が出るほど注目されているシモンくん、将来が本当に楽しみですね。稲葉博士さんのファンとしても、息子さんの成長を見守り続けたいです。これからも、シモンくんの活躍に期待しましょう。息子と文学賞受賞。稲葉博士さんの息子、シモンくんの輝かしい経歴についてまた一つご紹介します。なんと彼は文学賞まで受賞しているんです。まさに多彩なイケメン、もう完璧すぎて羨ましすぎる。2014年、当時まだ12歳だったシモンくんは、日経精神一賞のジュニア部門で優秀賞を受賞しました。これは理系的な発想に基づいたショートショートや短編小説を対象とする公募文学賞で、あの星新一の名を冠した由緒ある賞なんですよ。そんな賞を受賞するなんて、さすが稲葉講師の息子ですね。彼の受賞作品は牛乳を題材にしたショートショート。これがなんともユニークで、審査員たちの心をがっちり掴んだんです。その作品が公開された時、ファンたちは、こんな才能があったなんてと驚愕。顔写真も公開され、そのイケメンぶりも話題になりました。
親の七光、なんて言わせない。彼自身の才能で勝ち取ったこの賞、稲葉博さんもきっと鼻高々でしょう。それにしても、文才まで持ち合わせているなんて、もう将来が楽しみで仕方ないですね。私も彼の作品を読んでみましたが、本当に面白くて、将来は作家としても大成しそうな予感がしました。今後もシモンくんの活躍に期待大です。稲葉講師の子供は何人、稲葉博士さんの子供が何人いるのか気になるところ。結論から言うと、稲葉さんの子供は一人、息子のシモンくんだけなんです。一人っ子と聞くとちょっと意外かもしれませんが、だからこそシモンくんはその分愛情たっぷりに育てられているのでしょう。稲葉博士さんはプライベートについて多くを語らないことで有名ですが、子供のこととなると話は別。息子さんの学校行事にも積極的に参加している姿がたびたび目撃されています。私もとある週刊誌で、稲葉さんが息子の卒業式に出席している写真を見たことがありますが、その様子はまるで映画のワンシーンのようでした。父親としても完璧な姿、さすがです。また、稲葉さんは再婚されていて、最初の結婚では子供がいなかったそうです。現在の妻、よもぎだみなこさんとの間にシモンくんが生まれたんですね。一人っ子であることもあり、シモンくんはその分、愛情を一身に受けて育ってきたのでしょう。そんな背景もあり、シモンくんは非常に優秀で多彩な青年に成長したのでしょうね。これからも親子ともども、応援していきたいと思います。稲葉講師の妻はよもぎだみなことは、あの稲葉博士さんの奥さん、よもぎだみなこさんについてご紹介しましょう。よもぎだみなこって誰と思った方も多いはず。稲葉さんのプライベートはベールに包まれていることが多いですが、今回は特別にその奥さんの素顔に迫ります。よもぎだみなこさんは元モデルで、その美しさはまさに絶世の美女。稲葉博士さんが再婚したお相手で、現在も仲睦まじく過ごしているそうです。お二人の出会いは、スポーツジムだったとか、ジムでの出会いがきっかけで交際に発展し、結婚に至ったんですね。いやはや、まるでドラマのような展開です。さらに驚きなのは、よもぎだみなこさんはかつてあの、愛の水中歌で有名な松崎しげるさんと結婚していたということ。なんとバツイチだったんです。美男美女の元夫婦としても話題になりましたが、その後稲葉博さんとの運命的な出会いが待っていたんですね。私も彼女の若かりし頃の写真を見ましたが、これはもう絶世の美女と言っても過言ではない。稲葉博さんが一目惚れしたのも納得です。お二人の間には息子のシモンくんが生まれ、現在22歳。家族全員が美形という、なんとも羨ましい家族ですね。よもぎだみなこさんは現在もその美貌を保ち、稲葉博士さんを支えています。二人の結婚生活は非常に円満で、まさに理想的な夫婦関係。稲葉さんが、妻は僕の支えですと語ったこともあるほど。そんなよもぎだみなこさん、実は非常に控えめで謙虚な方なんだとか。芸能界の華やかさとは一線を画し、家庭を大切にする姿勢が稲葉さんの心を掴んで離さないのでしょうね。私もそんなよもぎださんの姿勢を見習いたいです。稲葉博さんとよもぎだみなこさんの夫婦関係は、今後もますます注目を集めそうです。お二人の幸せが続くことを心から願っています。どんな家庭のエピソードがこれから飛び出すのか。楽しみですね。稲葉講師の素顔と魅力に迫る。この記事でわかること。稲葉講師はどこの高校出身？稲葉講師の実家はどこ？稲葉講師の愛車は？稲葉講師の本名は？稲葉講師の教育方針と家族愛？稲葉講師と息子のエピソード？稲葉講師の息子が通う学校と有名人？稲葉講師はどこの高校出身？さあ、見気になるあの稲葉博さんの高校時代についてお話ししましょう。稲葉さんといえばビーズのカリスマボーカリストですが、彼がどんな高校生活を送っていたのか興味津々ですよね。
驚くなかれ、稲葉博士さんは岡山県津山市にある津山高等学校の出身です。名門校で知られるこの高校、実は地元でも有名な進学校なんですよ。高校時代の稲葉さんは、もうその頃からカリスマ性を発揮していたとか。友人たちは、彼はとにかく目立っていたと口を揃えて言います。特に、体育祭では応援団長を務め、そのカリスマ性を存分に発揮していたそうです。あの美声で校庭に響き渡るエールを送る姿、想像するだけで鳥肌ものですね。さらに、勉学にも非常に熱心だったという稲葉さん。津山高校は進学校だけあって、かなりの勉強量が必要です。彼はそのプレッシャーにも負けず、しっかりと学業に取り組んでいたそうです。そしてなんと、横浜国立大学教育学部に進学。いやはや、文武両道とはまさにこのことです。この高校時代の経験が彼の現在の成功につながっているのでしょうね。皆さんも、若き日の稲葉講師さんに思いを馳せてみてはいかがでしょうか。あの頃の彼が、今のカリスマロックスターの原点だったのかもしれません。稲葉講師の実家はどこ？稲葉博士さんの実家について探ってみましょう。ファンなら一度は訪れてみたい、あの伝説の地はどこにあるのでしょうか。実家は岡山県津山市にあります。そう、津山高等学校と同じ町なんです。稲葉さんのルーツがここにあるんですね。津山市は美しい自然と歴史のある町で、稲葉さんもこの豊かな環境の中で育ったのでしょう。彼の実家は地元ではちょっとした名所になっているとか。なんでも、稲葉家は津山市で資生堂の販売店を営んでいるそうです。地元では非常に評判の良いお店で、ファンが訪れることも多いんだとか。私も一度訪れてみたいと思ったことがあります。お店には稲葉博さんのサインや写真が飾られていて、ファンにとってはまさに聖地です。津山を訪れる際は、ぜひ立ち寄ってみたいスポットですね。さらに、地元の人たちは、博士くんは本当にいい子だったと口々に言います。やっぱり、地元でも愛される存在だったんですね。彼の実家を訪れることで、稲葉博士さんの人柄に触れられる気がします。皆さんも、津山市に行く機会があればぜひ稲葉さんの実家を訪れてみてください。彼のルーツを知ることで、さらに稲葉博士さんへの愛が深まること間違いなしです。これからも彼の活躍を応援し続けましょう。稲葉講師の愛車は、気になる稲葉博士さんの愛車について暴露しちゃいます。あのカリスマボーカリストがどんな車に乗っているのか、気になりますよね。驚くなかれ、稲葉博士さんの愛車はなんと、ドイツの名車、ポルシェ911。この車、もう見た目からして速そうで、かっこよさ満点なんです。ポルシェ911といえば、高級スポーツカーの代名詞。その美しいフォルムと、圧倒的なパフォーマンスで、多くのセレブが愛してやまない車です。稲葉さんが選ぶとは、さすがセンスが光りますね。また、目撃情報によると、稲葉さんはポルシェ911だけでなく、フェラーリやランボルギーニといった超高級車も所有しているとか。これはもう、車好きにはたまりません。私も一度でいいから助手席に乗ってみたいですね。さらに、稲葉さんは愛車の手入れにも余念がないそうです。週末には自ら洗車をする姿が近所で目撃されています。あの稲葉講師が洗車している光景、想像するだけで微笑ましいですね。こんなにかっこいい車に乗りながら、洗車まで自分でしちゃうなんて、やっぱり稲葉博士さんはスーパースターですね。次回はどんな車に乗っているのか、ぜひチェックしてみたいです。稲葉講師の本名は、稲葉博士さんの本名について掘り下げてみましょう。稲葉講師って名前、芸名だと思っている人もいるかもしれませんが、実は本名なんです。正確には、稲葉講師さん。でも、ここでさらに驚きの事実が、実は、稲葉さんのフルネームは、稲葉講師だけではなく、戸籍上の正式な名前には、稲葉博士という表記があるとか、
これはファンの間でも結構知られている話ですが、知った時は驚きました。ちなみに、稲葉さんは1964年9月23日生まれで、岡山県津山市出身。彼の名前の、ひろしは、お父さんが、広い心を持つ男に育ってほしいと願ってつけた名前だそうです。なんとも深い意味が込められていますね。私も、広い心を持つ男になりたいものです。稲葉さんの名前の由来を知って、ますます彼に対する尊敬の念が深まりました。それにしても、名前に込められた親の愛情って、本当に素晴らしいですね。これからも稲葉浩志さんの本名に込められた思いを胸に彼の活躍を応援し続けたいと思います。皆さんも、稲葉浩志さんの魅力を再発見してみてはいかがでしょうか。稲葉講師の教育方針と家族愛。さて、稲葉浩志さんのロックな外見とは裏腹に彼の教育方針と家族愛についてご紹介しましょう。稲葉さん、実は非常に家庭的で、家族を大切にする一面を持っているんです。まさにギャップ萌え、稲葉浩志さんは、息子のシモンくんの教育に対して非常に熱心。なんでも、稲葉さんは自らが中学校の数学教員免許を持っているほどの教育熱心さ。息子の宿題を見てあげる姿が、何度も目撃されています。あの稲葉講師が家庭教師をしている姿、想像するだけでほっこりしますね。さらに、稲葉さんは家族で過ごす時間を非常に大切にしています。仕事の合間を縫って家族旅行に出かけたり、週末には家族全員で食事をするなど、その愛情は計り知れません。なんと、ツアー先からでも毎日家族に電話をかけるという徹底ぶり。これにはもう感動の一言です。また、家族行事にも積極的に参加。息子の運動会では応援に駆けつけ、その姿がファンに目撃されたことも、稲葉講師が運動会で走ってると話題になったとか。いやはや、スターでもやっぱり家族第一なんですね。稲葉さんの教育方針と家族愛は、まさにお手本です。彼のような父親がいたら、子供も幸せでしょう。私も稲葉さんを見習って、家族を大切にしたいと思いました。稲葉講師と息子のエピソード、稲葉浩志さんと息子、シモンくんの心温まるエピソードをご紹介します。この話を聞いたら、ますます稲葉さんのファンになっちゃうこと間違いなし。ある日のこと、シモンくんが学校の課題で苦労していた時の話です。数学の問題がどうしても解けなくて、困り果てていたシモンくん。そこで救世主として現れたのが、我らが稲葉浩志さん。さすがは数学教員免許を持つ父、息子に丁寧に教えてあげたそうです。その教え方がまた素晴らしい。まるでライブのように熱く、そしてわかりやすく、シモンくんはそのおかげで見事に問題を解決、パパ、ありがとうと感謝の言葉を述べたそうです。いやはや、なんとも微笑ましいエピソードですね。さらに、こんな話もあります。稲葉さんがツアー中、シモンくんがテニスの大会に出場。残念ながら稲葉さんはその場に駆けつけられなかったのですが、なんとライブ終了後にビデオ通話で応援メッセージを送ったとか、パパ、見てるよ。頑張れという言葉に、シモンくんも大奮起。結果、見事優勝を果たしたそうです。これには私も涙が止まりませんでした。稲葉浩志さん、やっぱり最高の父親です。彼の家族愛と息子への思い、これからも応援し続けたいですね。こんな素敵なエピソードを聞くと、ますます稲葉さんのファンになっちゃいます。皆さんも、ぜひ応援してあげてください。稲葉講師の息子が通う学校と有名人。さて、お待ちかね。稲葉浩志さんの息子、シモンくんが通う学校について大暴露しちゃいますよ。どんな学校に通っているのか、そしてどんな有名人たちと同級生なのか、気になりますよね。驚くなかれ、シモンくんが通うのは名門、青山学院。エリート中のエリートが集まるこの学校で彼は日々学びとスポーツに励んでいるんです。
青山学院といえば、芸能人や著名人の子供が多く通うことで有名。シモン君もそんな中で育ってきたんですね。この学校には、他にも有名人の子供たちがたくさんいます。例えば、俳優の江口洋介さんと森高千里さんの子供や、元横綱、貴乃花の子供も通っているんです。まさにセレブキッズたちの集まりです。さらに驚きなのは、市川海老蔵さんのお子さんや、長谷川京子さんの娘、井川遥さんの長男長女もこの学校に在籍しているとか。もうこれは、学校の中がまるで芸能界の縮図のようですね。私も一度でいいからそんな学校に通ってみたかった。そして、シモンくんが学校でどんな生活を送っているのかというと、勉強はもちろん、スポーツにも力を入れているそうです。特にテニスでは、学校の代表選手として活躍中。父親譲りの運動神経で、試合では華麗なプレーを見せています。学校のイベントでは、他の有名人の子供たちと一緒に活躍する姿が見られるとか。なんと、学校の運動会では、稲葉博士さんが応援に駆けつけることも、稲葉さんが運動会で大声援なんてニュースも飛び交いました。やっぱり親バカならぬ、スター親バカですね。そんな青山学院での生活を満喫しているシモンくん。将来はどんな道に進むのか、ますます目が離せません。芸能界に入るのか、それともスポーツ選手として活躍するのか、今後の彼の成長が楽しみです。私も彼の活躍を応援しています。皆さんもぜひ、シモンくんのこれからに期待しましょう。学校生活でのエピソードがまた出てくるのを楽しみに。